Rallies. Hey guys, Ayano です。突然ですが、皆さんは音のない世界での卓球を想像することができますか？今回は先日行われた日本リーグ前期大会にスポット参戦したデフジャパンの皆さんにお話を伺いました。インタビューは通訳の方のお力をお借りし、手話を交えながら行いました。お疲れ様でした。今回初めて日本リーグ参加されたと思うんですけど、その感想を教えてください。僕は今、トヨタを取ってベンチから応援して、今回はスポットを取って試合に立たせてもらったんですけど、立つことの部活を特に感じて、いい経験になりました。まあ、今後の世界大会に向けて、まあ、行かせるように頑張りたいと思います。ありがとうございました。日本リーグは、雑誌の勇気などでは知ってたんですけど、実際に参加を見るのは初めてで、選手のレベルも高いです。会場の雰囲気も圧倒されるような感じで、自分としてはあまり何もできなかったんですけど、世界大会、今度で世界大会、ちょっと見た雰囲気でできたことはすごく良かった。ありがとうございます。やっぱ卓球って結構音が大切なスポーツだと思っていて、そのハンデを乗り越えるために普段どういうところに気をつけてるとか、何か、デフ卓球特有のものがあれば教えていただきたいんですけど、何かありますか？私が感じているのは、補聴器を受ければ少しは音が入ってくるんですけれども、まず補聴器をまずつけて、しっかり練習を、音を入れて練習をしてから補聴器を外して練習をするようにしています。また感覚がするのと外すのでは感覚が違うので、その積み重ねで練習をしてきました。本番は全部外してやらなきゃいけない。なるほど、そんな中でやられてるんですね。本当に皆さんのプレーを見て、私ももっと頑張ろうって元気づけられました。で、最後に、デフリンピックの目標があれば聞かせていただいてよろしいですか？前回ブラジルのデフリンピックでは男子団体戦は銅メダルを獲得しました。今度はそれ以上の結果を求めて、また東京デフリンピック25に向けて頑張っていきたいと思います。頑張ってください。応援してます。ありがとうございます。ありがとうございました。お疲れ様です。